今回やってきたのは見ての通りまるで要塞のようなご自宅にやってきました。住人の方お待ちいただいているので中に行きましょう。多分開けるといらっしゃると思うのではいということでよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、今回のゲストゆうやさんです。普段はフリーランスでイベントの仕事をしております。はい、ということで、このご自宅、ここはまず間取りで言うと、もともと 1DK だったんですけど、それをぶち抜いてワンルームになってる感じですね。もともとリノベされてたところに入居してます。ここはなんか選んだ決め手というか何かあるんですか？洗い物でちょっとストレス溜めたくなくて、ちょっとシンクが広いの、あとは立地と家賃とあとこの設備の綺麗さのバランスが良かったんでここにしました。確かに立地も結構都心部というかかなりすごい高立地ですもんね。お部屋全体的にコンセプトというか何かありますか？北欧のブランドを中心に圧迫感が出ないようにちょっと抜け感のあるような家具を選んだりしてます。キッチンの話、自炊はまあまあしますね。普段出社してるので基本的には夜だけなんですけど、これはもともと備え付けで稼働できるので好きな位置に変えたりもできます。それいいですね。家電は黒で揃えようかなって決めてて、その中からこれを選びました。ゆうやさんがおすすめとおっしゃってた調理器具があるということで、このバーミキュラーっていう5合炊きと3合炊きがあって、こっちがホーローの鍋になってるんですけど、ボタンを押すだけでめちゃめちゃ美味しいですよ。お米炊くだけじゃなくて普通に調理とかもできるんで、あと低温調理とかも見えてもいいやつから選んだんで、もうこれかなっていう感じで、これはヘイの CPH20 っていう幅が90センチでこっちは選びましたね。こっちはもともと使ってたやつで、去年カール・ハンセンの CH88P 頼んで 1,2 ヶ月後ぐらいに届くと思うんで、それが届いたらもうこれとチェンジします。背が高くてちょっとあんまり気に食わないあんまりちょっと置きたくないんで、これもカール・ハンセンの Y チェア CH24 ですね。これがオーク材のホワイトオイルフィニッシュ、普通のオイルに白い顔料を混ぜてるんで経年変化もしないらしくて、来てから半年ぐらいなんでやっとこのペーパーコードが馴染んできた感じの時期か。最初ガチガチだったんでそうですね、家具とかインテリアハマったきっかけというか何かあるんですか？昔ルームツアー動画見まくってる時期があって、多分そのぐらいからちょっとずつ集めた感じなんですけど、って言っても持ってるやつだけですけどペンダントライト、こちらについてもじゃあちょっとお聞きしても。これですね。こっちですね。これはルイス・ポールセンの PH5 ミニ、サイズが直径30センチ、テーブルが90センチなんでちょっとサイズ感的にちょうどいいかなって思って、シェードが青くなってて定番のプラスチックホワイトテーブル、これをデザインしたポール・ヘニングセンが最も蛍光灯を嫌う男っていうあるぐらい眩しい明かりが嫌いな人で、目に眩しいのをいかにして目に優しい光にできないかっていうところで、この青とあと赤色にしました。これクリッパンっていう、これはミナペルホネンの皆川明さんっていう日本のブランドとのコラボで2013年に発売されたんですけど、なんかその年一番売れたブランケットらしいですね。これイサム・ノグチの明かり 1AD、もう毎日買えなくてパトロールしてましたね入荷しましたっていう連絡が来て、もうページ飛んだら売れてるみたいな。もうそういうレベルだったんだ。もう1ヶ月ぐらいかかりました、アルテックっていうブランドのスツール60っていう90周年デザインのもので、ベニヤを熱処理して濃い色にしたのを挟んでる2023年限定のモデルですね。これはこの部分もこんな濃く入ってましたっけ？ないですね。ないですね。同じ色なんで目立ってないんですけど、これ以外にもいくつかモデルアニバーサリーの出てたんですけど。そうだったんですね。今これ選びましたね。スコープっていうコラムとか結構たくさん書いてるところがあって、別注でこの上のリノリウムが18色ぐらい展開やったりとか、そこで買いましたね。そうなんですね。これは自由が丘にあるモモナチュラルっていう全部無垢材なんですけど、そんなにお値段はしないくて、これ全部ここまで開きます。すごい。ここの足の高さも変えられたりとか、これよりも横幅広いのもあります。ここら辺はもう香水とあとキャンドル、ルームスプレーとかですね。寒い季節だったらちょっと重ための、夏だったらちょっと爽やかめな香り使ったりとか。メゾン・ルイ・マリーっていうブランドですね。これノーズショップで買いました。マニアックなブランドをたくさん集めてるその香水のセレクトショップみたいなところで、好きなブランドはもうこのフエギアですね。香り濃いんでそんな毎日っていうわけではないんですけど、これストックナゲルっていうキャンドルホルダーが一番有名だと思うんですけど、スタッキングできるようになってて一輪挿しみたいな感じでいいですね。もうアクセサリーは基本的に同じやつしかつけなくて、夏は結構ジャレジャレつけるんですけど、このネックレスがオールブルースっていう確かアメリカかなんかちょっと間違ってたらすみませんのブランドで、あんまり詳しくないんですけど、これがブランイリスっていう青山に本店、これも日本のブランドですね。アンノーンっていう神戸のこの辺と比べると全然高くないんですけど、ネットで買いましたね。
僕も一緒です。アクセサリーずっと長く同じものを結構使ネックうタイプ。レスずっと同じの使ってよく見ていただいてありがとうございます。モモナチュラルで3つセットで買いました。1つ2000円とかそれくらいですね。割とじゃあお買い求めしやすいんですね。ディスプレイ棚というか、これはどちらでIKEA のものでメルカリで買いました。ルームツアーたくさん見まくってた時期に YouTube コメントとかあんまりしないんですけど、その時もコメントでこれなんていう商品ですか感動でペンダントと同じでルイス・ポールセンのパンテラ250ポータブル、デザイナーのバーナー・パントンっていう方が70年代にデザインされたものをアップデートされてポータブルにしたものです。ペーパーコレクティブっていうデンマークのブランドでノルディックネストだったかな、これも個人輸入しました。正直そんなアートにはこだわりないんですけど、インダストリアルっぽいじゃないですか。ワイルドな感じの壁あんまり正直好きじゃない。そうなんだ。正直このテイスト、インダストリアルのテイスト正直あんまり好きじゃなくて、あらあら、そうなんですね。まあ、ちょっとでもその面積減らせたらいいなと思って、へこっちは寝室みたいな。はい。この辺はもう背のダイニングよりはもう背の低い最初おっしゃってましたもんね。はい、まず一人掛け用のソファーから。IKEA のソーデルハムンっていうもう一人掛け用の座り心地は好きじゃなくて好きじゃないんだ。送料無料の時なんかキャンペーンみたいなのやってて、その時に買ったやつですね。これは去年混乱ショップで CH25 来週届くので、これも来週なんだ。チェンジしようかなって思ってます。そうだったんですね。これはモモナチュラルですね。ガラス天板から探してて、最終的にこれにしましたね。左側とか結構ディスプレイって感じなんですか。これはバーミキュラのレシピブック、使うことはないんですけど。あ、使わないんですね。これオーラリーのルックブックみたいな。ルックブックですね。照明めっちゃ綺麗ですね。これアンビエンテックのボトルドっていうやつで、アクタスで買って、ワイチェアもアクタスで買ったんですけど 10% 還元みたいなのやってて、ポイントで安く買いました。はい、テレビボード大きいですね、横幅も。これ横幅150あります。テレビもそこそこ大きいので、それに合わせましたね。ウッド系の収納家具とかは割とモモナチュラルを使ってらっしゃるというか、そうですね、選ぶんですね。はい、音響とかすごいこだわってらっしゃいますね。JBL のバーセンっていうやつですね。左右外せるんで。あ、そういうことか。外ししてこう左右に置いて、映画館みたいにめっちゃいいですね。12万くらいなんですけど、ネットで結構安く買えましたね。これは。これはいいですね。めっちゃ大きな陶器か、はい、にドライフラワー。これもノルディックネストでプナブストラップっていう陶器メインのブランドですね。ノルディックネストってちょっと安いんでしたっけ。日本で買うよりは安いかなという感じですね。これディフューザーですね。中に白熱電球入ってて、ここにオイル垂らして香りが広がってくれるっていうものですね。天井とこの棚めっちゃかっこいいですよね。洗濯物とかも確かに、そっか、めちゃめちゃ実用的ですね。もっとグリーンとか垂らしたりとかちょっとしてみたいんですけど、今のところはどうしようかなっていう考えてるところですね。オレンジの棚もこれはもともと作り付けですよね。これはこれ作り付けで、この色ももともとオレンジでしたね。スキンケアとかそういうストック類も雑多にしまってますね。ベッドフレームが素敵なデザインですね。これはネットで買ってブランドとかはあんまりわからないんですけど、畳になってて、友達がたくさん来た時とかはもう小上がりスペースみたいにしてます。建築家2人暮らしっていう方たちがオリジナルで出してるんですけど、めちゃめちゃ高くてさすがに手出ないんで、ハイクオリティの商品でしたもんね。はい、寝具とかはこだわりありますか。は正直あんまりないです。これもう全部無印リネン 100% のもので揃えてます、ね。明かりの 45A っていうペンダントライトですね。職場が八重洲だったんですけど、お昼休みに尾関のショールームまでちょっと自転車飛ばして買いに行きました。自転車でこれ買いに行ったんですね。建築家2人暮らしさんがこういう感じで端の方に明かり吊るしてて、それがめちゃめちゃ良くて真似しましたね。そのまんま吊るし方もこっから石膏ボードでもできるようなピン刺して吊るしてます。このベッドフレームにアートを置いてらっしゃる。これもそこのダイニングに吊るしてるのと同じで、ペーパーコレクティブのちょうどこのラグの色とテラコッタみたいな合う色の探して、これがいいかなと思って行ったら、アテネの朝っていう、今音鳴らないように話してるんですけど、デザイナーのカイ・フランクっていう方がギリシャの教会の鐘の音からインスピレーションしてデザインしたもので、これ1950年代だったかな、ロイヤルデザインか、そこで買いましたね。これも輸入して、ちょうど昨日届いたライトで、レクリントのスノードロップ、王室御用達にもなってる昔からあるブランドで、日本の折り紙からインスピレーションを受けて、こういうシェードのものが多いですね。レクリントは角度とかすごい変えられたり、ここまで行ったり、めっちゃ倒れますね。こんな倒れるんだ。でどんだけ倒してもこう水平に保ってくれるっていうのがスチールなのかな。倒してるだけですよね。倒してるだけですね。おもろ。これ何段階にもなるんですか。無段階調整です。あ、はい。そうなんだ。結構最近ですね、これ出たのは。ファッションについて聞きたいんですけど、どうですか。洋服はお好きですか。好きですね。はい。
秋冬はもうほとんどオーラリーですね。ちょっとゆったりしたようなでシンプルなものが好きですね。ウールのフランネルのもうお気に入りすぎて色違いで買いましたこれ。あ、そうなんだ。ボタンがスナップボタンの記憶仕様になっててこれはお気に入りですね。もうコートもほぼオーラリーなんですけどこれも本当にすごいシンプルなロングコートでこれちょっと薄手なんで真冬は結構中に着込まないと寒いんですけどこれすごいお気に入りですね。ベルトを締めたら結構すごい印象変わって、ちょっと絞れる感じなんですね。これ堺のコートでこれは確かパリコレのルック見て一目惚れしてもう発売した日に買いに走りました。これ1個着てるだけでこうなんかレイヤードしてる感じになるんでこれもお気に入りです。パステルトーンのものが多いんですけどこれ真っ黒のって結構珍しいなと思ってダブルブレストとはいかないけどこの感じがすごい好きでこれも当日に買いに行きました店舗まで。今はじゃあもうお金の使い道も基本はもう全部家具、そうですね今のところは、余裕があったら服とか香水とかっていう感じなんですけどこの月なんか家具決めたら他の諦めてみたいな感じでやってます。一通りご紹介はいただけましたかね。はい、ラグ聞きましたっけ？ラグは言ってない気がします。ラグだけ聞いてもいいですか？はい、ラグはモモナチュラルです。あ、これもモノナはいチュラルだったんだ。セミオーダーみたいな感じで選べてめちゃめちゃ迷ったんですけど何色の組み合わせにするかっていう。普段一番はいチェックするインテリアショップとか、はい、なんかおすすめとかあったりします？ショップセレクトショップでいうとやっぱりアクタスとか混乱ショップが好きですね。あとブランドでいうならカール・ハンセンとかカール・ハンセンは最近表参道にリニューアルしてめちゃめちゃでかくなったんでいいですよね、はいあそこ。はいせっかくなので何か最後告知したいものとかあればちょっとしていただきたいんですけど、はいあります？ただ趣味の範囲ではあるんですけどインスタグラムもやってるんで気になった方は見に来ていただけるとありがたいです。はい。普段ははい洋服の発信が、洋服じゃない。インテリアか服かあと香水か、もう購入品どんどん載せてる感じですね。多分かなりお詳しいと思うので、ぜひ気になる方インスタグラムチェックしてみてください。